今回はベルサイユのバラを読みたいが、全部で何巻なのか。エピソード編や外伝とは何ぞやといった人のために、ベルバラを全巻読むために揃えるべき漫画について解説していきます。何を買ったら良いかわからないという方は、ズバリ、ベルバラ全14巻を買ってください。あれ?昔子供の頃に買ったベルバラは全10巻だったような?という視聴者さんがいると思います。そうなんです。実は、ベルバラは1972年に全10巻が発売され、その後2014年8月25日に新エピソードが全4巻発売されています。なので前は全10巻だったが現在は全14巻である。というのが正しいかと思います。以前動画にしたゲローデルの幼少期のお話などは、2014年発売のエピソード編にあるお話です。コメントで、このお話、知らないといったものがあったので、エピソード編をご存じない方がいらっしゃる?これは共有しなくては、と思い、今回動画にまとめることにしました。1972年に発売されたベルサイユのバラ10巻までの、あらすぎは、舞台は18世紀革命に向かって大きく動き始めるフランス。フランス王妃、マリー・アントワネットとスウェーデンの貴公子フェルゼン。そして、アントワネットに仕える男装のレイディ・オスカルと、その使用人アンドレ。どんな苦境に立たされようとも、自らの心に忠実に生きた4人を中心とした、激しく美しい愛の物語です。フランス革命の歴史の物語を、実在する人物に架空のキャラクターを交え、ベルサイユのバラという物語にしています。少女漫画誌で歴史物を書くことは、当時では異例で、連載当初、池田先生は編集担当にこの漫画の連載を大反対されたそうです。もう済んでしまったことを描いて何になるのとも言われたようです。当たらなかったらすぐ打ち切りという約束だったみたいです。周りに反対されようが自分の信じた作品を描き、ヒットさせた。池田先生は素晴らしいです。漫画ではアントワネットが少女の頃から、祖国オーストリアを去りフランスの王太子妃となり、また若くしてフランス王妃となり、娯楽に賭博にと贅沢を尽くして国の財政を圧迫した頃、王太子殿下など3人の母となった頃、そして最終的には処刑されてしまうところまで、彼女の一生が描かれています。10巻のラストはアントワネットの処刑と、彼女が愛したフェルゼンが民衆の手によって殺められるシーンで、終わっています。全10巻ではアントワネットが生まれてから処刑されるまでの、彼女やそれを取り巻く人々の運命、フランスの歴史について、描かれています。ちなみに大人気キャラのオスカルは、漫画9巻の冒頭のバスティーユ襲撃の際、鉄砲で撃たれて亡くなってしまいます。このことについてコメントで面白いなと思ったものがあったのですが、当時クラスのみんながベルサイユのバラを読んでいたのですが、みんなオスカル推しであったため、彼女が亡くなった後、誰も単行本を買わなくなり、自分だけ最後の10巻まで購入していたので、最後は自分が購入した1冊をクラスで回し読みしていたというものです。このコメントを送ってくださった方ありがとうございました。当時のオスカルの人気ぶりがよくわかるコメントで面白かったです。これからご購入を検討される方は、オスカルが亡くなった後も話は続くので、ぜひ9巻以降も買って読んでみてください。次に紹介するのは2014年8月25日に発売されたエピソード編4巻です。こちらは1972年に発売された全10巻のその後の未来のお話や、全10巻で紹介されていないキャラのエピソードなどが描かれています。読んでいない方も多いかと思うので、ざっくり内容をご紹介します。エピソード編1巻では、アンドレ・ゲローデル、フェルゼン・アランについて描かれています。アンドレ編では、オスカルとまだ出会う前の、幼少期の彼や、アンドレのことを愛した女性の切ないエピソードなどが描かれています。アンドレのことを愛した女性の話であって、アンドレがオスカル以外の女性を愛した話ではありませんので、そこのところ、ファンの皆様ご安心ください。この話も純愛で素晴らしいです。次はゲローデル編です。ベルバラ制作当初は、オスカルの結婚相手候補であったゲローデルの、オスカルとの初対面について描いています。1972年発売の漫画第6巻では、この得体に入った時からゲローデルはオスカルを女性として見ていたと言っていましたが、エピソード編を読むと、
幼少期にオスカルと出会い、その頃から女性として見ているような雰囲気が感じられ、ゲローレルのオスカルへの思いがより深く、長いものだったと思えて、とても良いです。次はフェルヘン編です。アントワネットが処刑されてしまった後のお話です。フェルヘンの話と言いつつ、これは処刑を免れ、フランス革命後も生きた王族。アントワネットの娘のマリー・テレーズのその後のお話でもあります。ウィーンでフェルヘンが、成長したマリー・テレーズを見かけるシーンがあります。その姿があまりにもアントワネットに似ていて、見た瞬間にフェルヘンは涙を流してしまいます。国王やアントワネットの処刑後も生きた家族がいて、その家族が辿る切ない人生も見応えがあり良いエピソードです。最後はアラン編です。バスティーユ襲撃で怪我を負って生死の境をさまよい、目覚めたところから、エピソードは始まります。生き残ったアランはラファイエット将軍のもと、国民衛兵として編入します。そこでオスカルの父であるギャルゲ将軍と出会ったり、オスカルのメイノルルーを助けたりします。アランの家族に関する内容も詳しく描かれているので、アラン好きにはぜひ読んでいただきたいです。エピソード編第2巻では、ゲローレルとオスカルの出生の秘密が描かれています。ゲローレル編では、ゲローレルとフェルヘンの妹のソフィアとの出会いや、ゲローレルの視点に立って全10巻の本編を見ることができます。オスカルがこの得体をやめた時や、3部会でオスカルがこの得体の前に立ち向かうシーンなど、全10巻の方ではオスカル視点でしたが、エピソード編では、ゲローレル視点で見れるのがなんとも面白いです。エピソード編第2巻の後半は、オスカルの父と母の出会いについてのエピソードです。若い頃のお父様とお母様がなんとも美しく、そして一筋縄ではいかない二人の恋模様も見応えがあります。オスカルの名前の由来や、アントワネットの母のマリア・テレギアの若かりし頃も描かれていて、読み応え抜群です。エピソード編第3巻は、オスカル編とアントワネット編です。オスカルの前に謎の少女が幾度も現れます。一体この少女は何者なのか、全10巻の方のオスカルにまつわる名シーンを紛えながら、その少女の正体が解明されます。オスカルにまつわるシーンまとめのようになっているので、オスカルファンの方は楽しいんじゃないかと思います。エピソード編第3巻の後半はアントワネット編です。永遠に時を刻むことができるブレケの時計をテーマに、物語が展開していきます。アントワネットが処刑されるまでの間、ブレケの時計のコキコキとなる音が、ひとときの癒しを彼女に与えました。アントワネットから永遠に動く時計を依頼された。時計職人のブレケが職人魂にかけて命がけで時計を作る姿も、ぐっとくるものがあります。エピソード編第4巻は、ロザリーを中心とした、その後のお話です。フランス革命後のナポレオン皇帝が支配するフランスで、ベルナールやアランが取った動きとは、残されたロザリーや息子のフランソワはその後どうやって暮らしていったのか、ロザリーを中心として、残されたキャラクターたちの最後の物語が描かれています。息子のフランソワが成長していく姿や、フェルヘンの最後なども詳細に描かれているので、ぜひ本編最終巻のエピソード編4巻を読んでみてください。さらにベルバラ好きの方には、ベルサイユのバラ外伝全2巻があります。こちらはルルーを主人公として、ベルサイユ近郊で起きる事件を解決していくストーリーです。ベルバラのキャラが動いているのを、少しでも見たいといった人や、ルルーが好きな人におすすめです。またベルバラキッズという、3頭身のベルバラキャラが、ベルバラ本編の内容を、4コマ漫画でギャグにしているものもあります。こちらは全7巻です。こんな感じで可愛いキャラたちがわちゃわちゃしています。本編を読んで事前情報を入れてからの方が、ギャグの面白さがわかると思うので、本編を読んだ後に読むのがおすすめです。以上今回はベルバラを全巻読むために揃えるべき漫画について解説していきました。あなたの参考になる情報はあったでしょうか？オスカルが死んでから単行本は買っていないなど、単行本にまつわる感想やエピソードがあれば、ぜひコメント欄で教えてください。このチャンネルでは少女漫画の魅力を発信しています。ぜひ、チャンネル登録をよろしくお願いします。